よし、さあやろう。何やってんの、このスターフォックスみたいな動きしやがって。死にたいらしいな。死にたいらしいな。死にたくねえよ。ドゥンドゥン、やばいぞ。2対1か。お前ら卑怯だと思わないのかね。いきなりかよ、いきなりかよ。お前らそんなことやって楽しいのか。お前ら人生楽しいのかと聞いてんだ。またこっからかよ、こう謎の。謎の俺はすごいんだぞアピール、スポットライト。知りたいらしいな。相当あれだなこいつ、なんかプライド高いというか、なんか目立ちたがりだな。もうこのワンシーンだけでこいつの性格が分かる。ありがとう。多すぎ、多すぎだよ爆弾。今なんかお前仲間攻撃したの今。ほら見てしまったぞ決定的瞬間を。まあ、だってこれやろうぜ、普通に倒そう。だからあれを利用すればなんかあれだな、うまくこれを利用して倒そうな。あれ早っ、遊びは終わりだ。ハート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 くれ。よっしゃありがとう。やべえ、何こいつ、何こいつ、かっこよすぎだべ。ほっ、かっこいいなこいつ。忍者かお前。あって、ういダメだこいつ、消えるなタイムボム使うと。ほい、ダメだ、どうすればいい、当てられん。やれまくるしかない。ほっ、ほっ、危ねえ、なんだ今の。タイムボムに近づくとあれだね、なかなかこいつ難しいな。ほい、やるじゃない。これつまりこいつの、こいつの気絶時間をちょっとうまく有効に使ってやるしかない。あんま積極的にこないしてもない。じゃこれで、うん、ダメだ。これで倒すことができるけれども、ちょっと待てよ。一回、暴走しすぎだろこいつ。こいつ結構難しいな。ゴールドカードを取るとなったら結構難しいかも。なんなんだこのアピールは。忍者アピール。なんの争いで。なにこいつ。俺の動き直してきやがる。それやめろって。でーい。あ、ゆうちけ、なんだこの終わり方。覚えておけ。あ、声が面白いな。全然手に入らなかった。これ難しいね。せめてリモコン爆弾があれば。どっか行ってた。お前乗せられんじゃねえか人。よくやったボンバーマン。まあ仕方あるまい。こいつ、うわ、少し失望したわね。はあ、何あいつ、よくねえよ。
まあ、争いってかわけのわかんねえ。わけのわかんねえのちょっと巻き込まれなくなって、まあ、よかったかもしんないけど。なにこれあいつ腹立つな。イケメンが言うから許されるみたいな。ああいうやつが言うんだったらキャンス的みたいな、クールなあなたも素敵よみたいな、そういう感じのなんかあるので感性を浴びてしまう。これおしまいか。これはバクボンバーン終わった。ついに終わってしまったか。まあ意外とあっさりしてたな。途中途中結構なんか結構きついところいっぱいあった気がする。これひどいよね。しかもここをやめてくれ。そこをピックアップするのは。そこをピックアップすることで何を証明したかと。はい、あのぐらい多分早くバーってできればなんか俺も早くね。これためんの。連射コントローラー教える。あ、このゲームは昔は散々やって、俺も散々やり倒して、なんかもうこのノーマルエンドというやつを散々見たけど、こいつなこんなかっこいいね。バクボンバーマンが好きすぎて、なんかこれのなんか筆箱があったんだよ。バクボンバーマン筆箱みたいなやつ。こいつとあとなんかあの三人衆みたいな、なんか四天王みたいな感じの敵の絵が描いてある。まあそういう筆箱があったけど、まあそれもどっか消えてしまった。何ていうの、すげえな。高等テクニックを使っている。すごいよな。昔のボンバーマンって言ったら本当になんかもうただなんか平面でなんかもう壁を破壊してみたいな感じだったけど、だから64のこのあれだよね、もう全てをなんか生かしてるというか、なんかだそれで高度なテクニックがいっぱい増えてる。あえてなんかボム積み上げてなんか足場作ったりとかして、あれ俺ここ開けたっけ。また開けたとしてもここ多分カスタムパーツか、まあそういうところだと思うけど、あるとしても、出た。こいつもよくわからないやつだった。己の力を誇示したがる男。こいつ無駄にかっこいいな。しかも割と正統派っていう、なんか正統派のライバル的存在みたいな。こいつだけ生きてたよね、そういえば敵の中では。まあ、あとあいつかアルタイルか。君には失望したがねって、どういうことだ一体。何これ、ボス全員来るパターン。これ
こいつが来るってことは残りのやつも来る。だんだんちょっとなんかムカついてきたな、ちょっとなんかあいつ君には失望したがれってどういうことだよ。おめえ何もやってるじゃねえかって感じじゃないか。人の恨みを、自分の恨みを晴らすために人を利用しまくってのが、何あいつ本当に。あいつをちょっとめった打ちにしてやりたいな。なんかチョコボの不思議なダンジョン出てきそうな顔だなこいつ。あ、俺このエンディングを見て初めて知った。こういうことができるんだなっていう、この技の存在を初めて知った俺は。ここでこれすごいよねようやるわこんな。だってこれでなんかいろんなとこ行けるんだなって、この技を使えばって。それでなんかもう小学生ぐらいの時にもう試行錯誤してずっとなんかもう、まあ、攻略本とかも何もなかったからね、もうずっとやってたよ、なんかもう研究して。そのなんか熱中性というか、なんかそのそれはちょっと欲しいよな、もう一回。だネットとかもなかったからって、なんかもうやるしかないもんね。だ周りの友達もそんな やってる人いたかな、わかんないけど、なんかずーっと自分でやんなきゃいけなかったし。あれこんなん何ここ。え、これどこ。あれこんなとこあったっけ。あとで見てみっか。俺はこいつを助けられる方法ないのかなみたいな、ずっとなんか俺なんかいろいろやったりしてるけど、こいつもこいつに対しても、あの青いやつが、まあ、知らなかったから、じゃあこいつもなんかあの生きるルートあるんじゃないかなみたいな、勝手に自分の中で思って、でそれで こいつの倒し方によって、もしかしたらこいつを生かしておいてなんか仲間にできるんじゃないかなみたいな、そういうこと考えた時期もあった。これでかすぎじゃね？何これ？謎の動きをしている。がっつり見せてくれな結構。出たよこいつなかなか苦労したなこいつも。なにこれ、は、なにこの技、この技あんの、これマジで言ってんの、え、なにこれ。いや急になんか裏モードに入ったな。
俺にテクニックを見せてくれ。普通に乗れんじゃねえか。普通に乗れんじゃねえか。あれ何普通に行ってんじゃん。え、なんで俺この苦労したのに。何やってんのこれ。このポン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 行きやがって。信じらんないんだけど。確かこれベガって名前だったかな、あの飛行機。何気に敵かっこいいよね。声はちょっとあれだったけど。これさ、腕長くね？レグルス青いの。あいつ運べんじゃねえけ、シリウス。なんだここは。まだ見ぬ世界があると。これほんと初めて見たけど、え、何これみたいな。え、どこにあんのここみたいな。すっごいなんかワクワク感が半端なかった。何こいつ。何この不吉な感じは。ふん。じゃあ残りのあれ集めていくか。じゃあまたな。